ちょっと夕方になったら冷えてきたよね。若干冷えてきたね。値下げだよね。いいと思うんだけど。間違いないです。間違いなくビール。はい。はい。どうぞ食べてください。半分こじゃなくて。そうなの。はい、のぼさんが焚き火の燃料をちょっとのからいただこうと。あ、いいんじゃないですか。使えそう。あ、そこになんか固まってあるけど、それわーってやったらわーって大変なことになりそうだよね。ダメだね。あ、ケチ。あ、ちょうど割らなくてもいいよ。男児焚き火台だったらいけちゃうらしい。この辺か。ちょっとその辺で探せばいいね。うわー、すごい。本当に今日気温高くていい天気です。うちっちだけなんです。すごいね。さあ、上手に炊けてるでしょうか。ミスティンで炊いたよ。わーい。ここに肉ガチャというものができたので、ちょっと行ってみようと思います。どこにあるかな。ありました。なんだろう。なんか思ったよりちっちゃい。ちっちゃいってことはいいんじゃない？何？どういうこと？何が出てきた？カルビっすね。カルビか。どれ？カルビ。あ、でも。2000円でいいんじゃない？いいのかな。2000円ならいいですかね。どうなんですかね。まあ、そんなもんかな。まあ。こっちカルビかな。こっちハラミかなんかな。まあ、そんな感じです。はい。ローストビーフ当てたかったのに。お肉です。これを今からこの焚き火台で焼く。カルビいただきます。はいはいはい。はい。いいと思うよ。ダメな、すごい油だから。ありがとうございます。ありがとうございます。なんだこれ。いやー、でもね、ちょっとね、赤くね、いいのこれ。大丈夫？意外にほら。そうなの。そうなの。それも気にするの。縦で焼かなきゃいけなくなってるんだけど。
でもさっき食べたから大丈夫なんだろうね。食べたかったら出して。なんかほら、あれもないじゃん。うん。自分にこうなくして自分にして。乗り越えてるの。落ちた。あ、前に見える。太いの燃えるかしら。拾ってきたやつ。なんかまな板みたいだよ。うん。おはようございます。三高層の朝です。今日も晴れたよ。軽く朝ごはんを食べて撤収を出します。誰もいません。10時半撤収いたしました。ありがとうございました。とても気持ちよく過ごさせていただきました。ありがとうございます。今日も、今18度あります。またお世話になります。よろしくお願いいたします。これは樹液だ。なぜ？三高層オートキャンプ場。こちらは、とても川の音が気持ちよく聞こえ、自然の中で包まれるような素敵なキャンプ場さんでした。ありがとうございました。